このチャンネルは保護猫の魅力を発信し、里親様を探すお手伝いをしています。最後までごゆっくりご覧ください。はい、皆さんこんにちは、猫人さんです。今回の動画はたくさんの子猫と遊ぶ動画です。今ね、走り去っていった黒猫のリン君なんですけれども、前回もね、動画で紹介させていただいて、後ろの方にね、椅子の上に座っているのが、リン君の兄弟の風君ですね。風鈴ですね。だから、リン君はね、鈴って書いてね、リン君って言います。で、トンネルの中に入りまして、遊んでますね。さあ、真ん中に、おもちゃをやるとやっぱり遊んでくれましたね。出てきましたね。おっと、キジトラの子猫ちゃんも来ましたね。リン君出てきましたよ。どうなるか。おっと、ダイブしましたよ、今。キジトラちゃんもダイブしましたよ。でもね、中に実はね、猫ちゃんいてるんですよね。怒らないのかな？一瞬ギャって、あっと、リン君来ましたね。前回のね、リン君の動画の時は寝ていたので、ふうくんがどういう遊び方をするのか、ちょっと楽しみです。リンクの動画の紹介の時に、尻尾の先が曲がっているのが、ふうくんということなのですけれども、でこの白身毛の子は何をしているんでしょうか。トンネルの中に突進してますけれども。おもちゃを変えまして遊びますよ。ジャンプしましたね。今、トンネルから出てきたのが、白身毛のアネラちゃんですかね。尻尾が短いのが特徴ということで。おっと、風鈴兄弟が遊ぼうとしてんのかな？おっと、来ましたね。この子は、リン君かな？尻尾じゃ判別つきにくいので、僕は首輪で緑色っぽいのがリン君で、青いのが、ふうくんだと思うので。おっと、2匹同時に遊びに行きましたよ。ふうくん、猫キック、猫キックですかね、これは。意外とやんちゃに遊ぶんですね。前回はずっと寝ていたので、どんな遊び方をするのかわからなかったのですけれども、結構やんちゃですね、この子。で、しかもお腹を見せて、ね、すごく可愛いですよね、子猫らしくて。いいですね、この子。今回のお店は新大阪付近阪急 JR 淡路駅近くにある森の猫屋さんに来ています。アネラちゃんも一瞬だけ遊んでくれたか。おっと、ダイブしましたね。いいですね。真ん中にね、穴が開いてるので、そういう遊び方をしてくれるとすごく楽しいですよね。ほんとリン君が走ってますよ。このリン君はずっとね、よくわからないんですよね。なんか追いかけたり、やめたりっていう、なんかなかなか忙しい生活ですね。面白いです。なかなか個性的です。リン君はずっと遊んでくれますね。一つのもので。性格が違うんですね。どこ行ったのか、リン君。ケージに登ってますね。なかなか面白い性格です。子猫と遊ぶ動画もまだまだ続きますので、皆さん楽しみにしてください。今日の動画は以上です。保護猫カフェ森の猫屋さんでした。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録していただければ多くの人に届きやすくなり、里親様を探す力となりますので、よろしければお願いします。